回し読みラジオ。普段身近なところで活躍しているあの人はどんなことを考えているのでしょうか。この番組はそんな気になるあの人の考え方やものの見方をほんの少しだけ回し読み、毎回 MC とゲストが200年後の未来に向けて語りかける令和の時代の音声記録です。皆さんこんばんは。今夜もね、回し読みラジオを始めていきたいと思います。さて、今回のゲストはですね、またとても素敵な方にお越しいただいております。富山県を中心に全国各地で音楽活動をされておられます森キュアさんという方を今回はねお招きさせていただきました。森キュアさん、今日はよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。はい、もうとってもねボイスも癒し系ボイスでね、とても素敵な方なんですけれども、多分ねこの リスナーの皆さん、森キュアさん初めての方もいらっしゃると思いますので、ちょっと簡単に自己紹介していただけますか。はい、私森キュアと申します。場所はね、湯本さんはね、新潟の方なんですけども、その隣県でございます。富山県、高岡市出身の、ミュージシャンでございます。どんなことをしているかと言いますと、主に、ギターを一本で弾き語りをして、あちこちね、呼ばれるところで、富山県高岡市を拠点に、歌っております。今はね、コロナ禍でね、東京とかだったり、ね、それこそ新潟だったりとかいろんなところにお呼びいただいて歌わせていただいていたんですけども、なんとこのコロナ禍でね、やっぱり予定していたイベントがみんなことごとく中止になってしまって、どうしていいかっていう風な、ね、状態になっていたところ、実は今年のね、1月末頃から実は音声アプリのクラブハウスというものに出会いまして、こちらを使って、こちらのアプリはね、音声と音声をつなげて、ね、人と人とのコミュニケーションできるツールなんですけども、こちらを使いまして、今、5月頭ぐらいから、ちょっと音楽活動をしております。どんな音楽活動かと言いますと、これもね、弾き語りなんですけども、クラブハウスの中で出会った素敵な方たちに、15秒以内ぐらいの、ショートソングを作らせていただいて、その人のテーマソングみたい、そのお部屋だったりか、そういうイベントとかの、テーマソングだったり、そういうのをちょっと作って、今、約ね、80曲くらいになりました。おお、結構作りましたね。そうなんですよ。ね、そんな風にね、何が楽しいかっていうと、やっぱりそれを、歌ってね、聴いてもらうことでね、その人だけじゃなくて、その周りの人たちがね、盛り上がって楽しいなって思ってくれること。で、それがね、そういうなんていうか盛り上がりとか思いがね、クラブハウスだけじゃなくて、ね、他の SNS だったりとか、もう本当に、ちょっとこういうね、地域性を超えてね、いろんなところに届くっていうのがやっぱり SNS のいいところなんで、そうやってクラブハウスだけにとどまらず、ね、いろんな SNS 使ってね、世界中に、クラブハウス楽しいよとか、音楽楽しいよっていうのが広まっていけばいいなと思って活動しております。はい、ありがとうございます。まさにインフルエンサーという言葉はありますけども、インフルエンサーミュージシャンみたいなね。います。インフルエンザじゃないですからね、皆さん。インフルエンサーですからね。はい、そうですね。間違っては欲しくないですよね。いやね、はい、ありがとうございます。はい。さて、私ね、前からちょっと気になってたんですけれども、はい、森桑さんとの出会いはね、長岡市のところでライブされてからだと思うんですけれども、この森桑っていうお名前の由来というか。はい。はい。そうですね。一般的に、お伝えする、なんていうか、言い方でございますと、まず盛り上げたいですよね。聞いてもらう人を盛り上げたい。何より地域を盛り上げたい。やっぱ日本を盛り上げたい。今のご時世だからこそね、やっぱ、
ね、二の足を踏んでいる、このライブとかに行くことに二の足を踏んでいる人たちを盛り上げたいんですよ。まあ、二の足を踏んでいるというにかかわらず、無理やり行けというわけではなくて、オンラインだったりとか、別の方法でもね、音楽を楽しむことができるので、そういう人たちの、なんというか、またね、こういうのあるよっていう、音楽に、また、の形で、足を踏み入れてもらうための後押しをする意味で、盛り上げたい。はい。そういう思いと。あと、まあ、キュアっていうところはね、やっぱり癒しっていうところなんですけども、やっぱ歌わせていただくことで、まあ、歌をね、いろんな人たちに提供することで、それをね、聞いて、感じていただくことで、何かしらの形で、やっぱ癒しになったらいいなと思っております。なんかこういうね、ストレスフルなね、特に、外に出づらくなった世の中になったからこそ、やっぱり盛り上げだったりとか、癒しっていうのが必要になってくるんじゃないかなと思って、やらせていただいております。ありがとうございます。本当にね、森キュアさんの歌声、高音域が非常にお上手ですよね。嬉しいです、そんな風に言って。それくらいの高い声出せるってすごいなって思って。いえいえ、本当に癒し系のボイスですので、ぜひね、皆さんに音楽聴いていただければなと思うんですけど、音楽はね、不要不急じゃないですからね。そうですね。やっぱりね、森キュアさんだけではなくて、やっぱりね、ほら、おっしゃるようにストレスフルな社会じゃないですか、今。そうなんですよね。だからそういう中で、まあ、ライブハウス例えば行けなくても、はい、お家で音楽聴くとか、うん、まあほらパソコンとかでね、いくらでも音楽聴ける時代ですので、そういった中でやっぱりね、自分の心を落ち着かせて次の日の仕事をちゃんとこなせるようになるっていう意味でも、やっぱ、ね、うん、まあ薬みたいな感じ、薬なんかちょっといけない薬みたいになっちゃうんですけど、なんかね、そういう心を癒すとか回復させるっていう意味でもやっぱりね、うん、音楽って必要ですよね。そう言っていただけて嬉しいですよ。ありがとうございます。まあ私も昔音楽やっていた人間なので、実は実はね、やっていたので、すごい音楽畑の方の気持ちってよくわかるんですよ。うん、オラクルカードを使った占い師をしていますともかと言います。気になることへのアドバイスが欲しい人、どっちにしたらいいのか選択に迷っている人、これからどう進めばいいのかわからない人など、あなたのお悩みをひも解き解決するお手伝いをいたします。対面での鑑定ご希望の方は大阪市内のカフェで、また遠方の方は Zoom でも対応できます。お申し込みお問い合わせは下の概要欄にあります私のブログの中にお申し込みフォームがありますので、そちらからどうぞよろしくお願いいたします。お申し込みお待ちしております。ともかでした。あなたの価値、ブランド力を最高級に高めるお絵かきムービー、24時間365日、あなたの商品サービスの魅力を発信する動画を作っています。マキハートです。あなたが主人公のアニメーションムービーを作ってみませんか？人数限定、半額で受付中です。下記のお絵かきムービー問い合わせフォームへご連絡お待ちしております。さて、先ほどね、自己紹介の中でもやはり今クラブハウスですかね、はい、中心にやられているということだったんですけれども、なんかちょっと聞くところによるとですね、この人なんかクラブハウスのそのエントリーで結構優秀な結果を取られたっていうふうにちょっとお聞きしたいんですけど、ちょっと教えていただきたいんですけど。はい、ありがとうございます。今ね、まあクラブハウス、まだ歴史は7ヶ月ほどでございます。半年くらいです。はい、その中でね、最初の頃はね、いろんな人たちどんどんつながっていこうよっていうので、グループができたりとかそういうので盛り上がっていたんですけども、だいたい今年のゴールデンウィーク頃からちょっとだいたい雰囲気がすごく変わっていきまして、まあ誰かとつながっていくっていうところから、そういうできたグループが中心になってエンターテインメントを盛り上げていこうよっていう、はい、そういう流れが実は5月頭から出てきまして、
実は今もね、ちょっと同じ時間にやってたりするんですけども、はい、例えば、クラブハウスでね、クラハエンターテイメントさんっていうのがいらっしゃるんですけども、こちらではね、実際、渋谷クロス FM さんと、はい、こちらの、ラジオ局を使って、さらに、手を挙げようとしますね。はい。このラジオ局を使って、さらに、こちら、クラブハウスを使って、ラジオ局とクラブハウス、FM とクラブハウスを融合させるっていう形の、全く新しい番組をスタートさせたんですよ。ほう。うん。こちらどういう内容かと言いますと、まず、ラジオは、ね、FM ラジオは、こうやって、パーソナリティの方がいらっしゃって、ゲストの方がいらっしゃってお話しするっていう形式になると思うんですけども、こちら、プラス、クラブハウスの音声をつなげるということをやったんですよ。うんうんうん。どういう内容かっていうと、クラブハウスは、クラブハウスにつながっている人たちの、スピーカーになっている人たちの音声を、もう全員分届けることができるんですよね。はいはい。この端末を、例えば、FM ラジオ局のスタジオにつなぐことでどうなるかって言いますと、そこにいるもう100人ぐらいの人たちの声を、一気にスタジオに持ってくることができるんですよ。ほう。これちょっと革新的なものでございまして、実際に、月に2回、5月から、行われて、はい、実際に番組が、はい。こちらどういう内容になっているかと言いますと、まず、メインのね、ゲストの方に、パーソナリティの人たちと一緒に喋っていただくんですよね。うん。その中でお話を伺う、中で、クラブハウスの中の人たちに、この人にね、質問とかしたい人いますかとか、宣伝されたい方いますかとか、そういうのをやることで、この、クラブハウスの中の人たちに発言をしてもらうんですよ。うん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 、うん。それでクラブハウスの中の人が発言すると、そのクラブハウスの中の人の発言と、スタジオにいるゲストの方の、絵が繋がるんですよね、まず。ああ、はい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 。その会話をもう番組として、取り入れて。おで、それがそのまんま、番組に、使われ、で、放送、もう全国に流れていくと。はい、なるほど。うん。こちら、渋谷クロス FM は、映像を使った配信もしておりまして、ホームページに行きますと、実際にスタジオの様子、ね、会場の外の様子とかを見ることもできますし、その、ガス張りの、を、隔てて、応援している人たちがみんな手を振ってたりするんですよね。そういうようなことができて、もう、映像を見ることができる。そしてクラブハウスから音声で、はい、みんなで参加することができ。さらに、FM のラジオからちゃんとした放送していると。もう3点セットでこれ、大変ね、新しい形の、はい、放送形態になっております。そうですよね。今までのラジオと、うん、例えばリスナーの方とつながろうと思ったら、リスナーの方がね、はがきとか、ファックスもあったかもしれないんですけど、うん、はがきを送って、それがパーソナリティの方が読み上げて、パーソナリティなりゲストの方が答えるっていうのが主流でしたよね。そうなんですよね。はい、今もうそうしたら、直接、そのクラブハウスを聞いてる人の声をもうスタジオに届けられるっていうのは、すごいことですよね。はい、いろんな試行錯誤はね、これあったんですけども、これをね、本当に形にして、なんていうか番組として、成り立たすことができた、ね、クラハンエンターテインメントさん、ね、洋平さんという方と、ピロリンさんという方がメインになってるんですけども、こちら、お二人、そしてね、関わるすべての人たち、クラハの、なんか人たちは本当にチャレンジ精神があって、もう多分このね、動きっていうのは、おそらく、僕らもそうなんですけども、地方の人たちに、すごく影響を与えていくと思うんですよね、これから。中央がああいう風になったということは、やっぱり一つのモデルができたんですよ。うんうんうん、でそれを、私、やっぱり富山県でクラブハウスをやってる者としては、やっぱり
どこかでそういうのをどんどん紹介していきたいなと思って。日本海側はまだ全然そのブルーオーシャンの状態で、やっぱり何かをするっていう仲間が全然少ない状態なんです。はい、太平洋側は逆に、オフ会とかがすごい今盛んに行われてて、何度かちょっと参加させてもらったんですけど、もうとにかくクラブハウスからやっぱりスターを出そうとか、本当に夢のある、やっぱ作戦がね、作戦会議が日々行われているんですけど。なんかすごい盛り上がり方ですよね。そうなんですよ。はい。で、なかなかね、外に伝わってないっていうのはすごく悲しくて。ありがとうございます。ありがとうございます。そうするとね、先ほど日本海側はまだブルーオーシャンだなんていうふうに森キュアさんおっしゃってましたが、はい、森キュアさんは富山県の中でも、このクラブハウスを中心とした活動をした先駆者的な存在というか。まあ、本当にね、そういうふうに、これからね、呼ばれていけるような活動ができたらいいんですけども、はい。今のところなんですけども、やっぱり日本海側で何かを、やっぱり、やったということはまだなくて、今実際に、中央の人たちが今やったということを起こしている状況でございまして、これからどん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 、本当にそういう人たちの動きっていうのを実際に、大きな大規模なね、太平洋側でイベントがあったんですよね。こちら。名古屋の方の栄のオアシス21っていう、本当にでっかい会場があるんですけども、そちらで、寝落ちのゆうこさんっていう人がおられて、その人が主催で、本当に、日本中の大物クラブハウサーを一挙にその会場に呼んで、はい、大規模なイベントしたんですよ。今クラブハウサーなんて言葉があるんですか？そうですね、今もう何人かいます。はい、チューバーとかインフルエンサーじゃなくてクラブハウサーそうですね、はい、クラブハウスを使ってやっぱりね、地域でしたりとか日本を盛り上げようとしているっていうね、感じになるんですけども、僕も今、名乗ったもん勝ちだと思って、まず富山県代表クラブハウサーを名乗らせてもらってます。この代表クラブハウサーと名乗った理由っていうのは、あちこちね、富山県で、一般枠として、一番フォロワーを持っています、はい、僕は。はい。今、ちょっと4500人ぐらいのフォロワーさんがいる。でも、富山県では、南砺市長とかね、いろんな、いろんなね、政治家の方とかもおられるんですけども、最初の頃はそういう人たちがやっぱりトップ走ってたんですけど、今はやっぱりね、やっぱりお仕事すごい大変そうですし、長いことね、やっぱりログインされてないっていう動きになっておりまして、実際に今、このクラブハウスに残っている富山県民のそのクラブハウスのユーザーの中では、今私一番になっております。素晴らしい。はい。なんですけども、これをやっぱり足がかりに、どうやってやっぱり地元に貢献できるかなっていうことを今考えてて、その一つとして、やっぱりできたのは、やっぱりこういうグランプリとかに、あるんですよね。はい。今回、グランプリっていうのが、行われるようになってきたんですよ。エンタメが、進んでいく中で。はい。はい。そんな中で、ミスタークラハでしたね。ミスクラハ。ミスコンとかミスターコンとかがあった中で、実は、ウッタウマグランプリとか、のグランプリとかもあったり。その中で、実は、私が、初めて参加させていただいた、ご縁をいただいたのが、デュエットクラハグランプリ。だったんですよ。はい。第1回に行われた、二人一組で参加するものでございまして、もちろん、富山県には相方はおりません。東京でね、東京におられる、女の子と二人で、もうクラブハウスで繋がった、二人で参加しました。これで、ね、本当に、この時点では全く無名だったんですけども、私自身も。はい。で、こうやって、グランプリにつないでいただいたのがきっかけで、こちらね、優勝させていただきました。素晴らしい。はい。すごいっすね。優勝はすごいっすね。はい。いや、本当にね、ダークホースという形で。ダークホース。
いろいろと、いろいろとね、ちょっとざわついたんですけどもね。まあ、本当にね、いろんな素敵な方たちがたくさんおられたんですけども、まあ、こちらね、主催がね、福ちゃんのゆるいクラブハウスさんというところなんですけども、はい、福ちゃんのね、ちょっとスター的な、子がいて、ね、ゆかさん、ひろさん、ね、ね、ビュね、そういう、メンバーでやっておられる、運営されておられるやつなんですけどもね、そちら、そういうグランプリの中で、まあ、デュエットのクラフで、クラフグランプリで出場させていただきまして、うん、こうやって歌わせていただきました。で、その中で僕が、やっぱり、僕らがテーマとしたのは、やっぱり思いを伝えるということ。はい。つまり、オリジナル曲で行ったわけです。オリジナル曲はい。オリジナル曲を使うことで、使って、勝負しました。ええー。はい。それは、おそらく、替え歌はあったんですけど、オリジナル曲が我々だけで。おお。で、それが非常にインパクトを呼びまして、もう本当に全く誰も予想だにしなかった展開だったみたいで、ダークホースでそのままギリギリ優勝させていただくことができまして、はい、まあ本当にね、これをきっかけにやっぱりみんなでもう取りに行こうよって思って、二人で取った賞ではないんですよ。こうやってみんなでやっぱり夢狙ってこうぜみたいなそんな感じでね、仲間でね、仲間みんなで撮った賞っていうのもあって、やっぱ、ちょっとすごく思い入れのある、ちょっと出来事ですね。うん。まあ、これがきっかけになって、名古屋のね、大きなイベントにもオープニングアクトで、はい、一応歌わせていただきまして、クラブハウスで作った、はい、歌を披露させていただいたわけです。なるほど。ありがとうございます。さて、そんなね、大活躍な森キュアさんなんですが、まあ、現在今はお一人でまた活動されてるということでしょうかね。はい、今は一人で弾き語りの活動をしてるんですけども、主にもう今はクラブハウスです。はい。ずっとクラブハウスの住人になってます。クラブハウスの住人。なるほど。今後ですね、どのような形でこのクラブハウスの音楽活動を展開していきたいでしょうかね。はい、そうですね。今まあクラブハウスで音楽活動を始めて、まあ5月頭に始めたんですけど、そこからずっとやり続けているものっていうのがございまして、それがクラブハウスでやっぱ活躍している人に向けてショートソングを作っていくっていう活動です。こちらなんですけども、80曲今作っております。うんうんうん。で、このね、作った曲なんですけども、まあ、先ほどのね、福ちゃんのゆるいクラブハウスさんでしたりとか、まあ、大きな部屋いくつか挙げさせていただきますと、ラブ&ピースさん、ね、朝からクラブハウスさん、はい、トミン大集合さん、他にも教えてクラブハウスさん、ね、はい、もらったものは返します。もう本当にね、あげたらキリがないぐらい、たくさん素晴らしい、うん、ね、人と人とをつなぐような、クラブさんあるんですけども、素敵なクラブの、テーマソングとかも作らせていただいたりとか、うん、はい、それを使うことで、それを使ってもらうことで、やっぱり、あ、この歌いいねっていうので、このクラブいいねっていうふうにつながっていくっていう言葉をいただいたんですよね。ね、キャッチーな歌を作ってもらうことで、宣伝しやすくなったよとか、なんかフレンドリーに感じてもらえたよとか、確かにその歌がね、すべての要因ではないんですけども、僕がこうやって歌を挟ませてもらうっていうことで、少しでもね、なんかクラブハウスの、なんていうか出来事、起こっていることが、外の人、歌を通して面白いんだなって思ってもらえるような一員になってくれれば、僕としては本当にミュージシャン冥利に尽きることでございます。なんかそういうね、なんていうかクラブハウスとやっぱり外をつなげるなんか役割になれること、うん、これがやっぱり僕のちょっと僕がやってみたいことなのかなと思って今動いてます。なるほど、ありがとうございます。今ね、森キュアさんのお話聞いて、私もクラブハウス、はい、アカウントは取ってたんですけど、
の仲間、階段好きな仲間が誘ってくれて、うん、あったんですけども、あんまり使ってなかったんですけどね、ちょっとこれ本格的にクラブハウスもいろいろ聞いてみようかなっていう気持ちになりましたよ。ですね、本当に湯本さんもね、こうやってあのパーソナリティの活動をされてて、食べるっていうことをずっと続けられてきた方は、あのアドバンテージだと思うんですよね。ただ言うと、実際こうやって番組を湯本さん持っておられるわけじゃないですか。はいはい。やっぱり、YouTube、そう、いえいえ。だからこうやってコンテンツをずっとあの持っておられて、実績があってっていう方は、はい、やっぱり日本中の人たちがそのクラブハウスにいて、やっぱ自分のことを発信したいとか聞いてもらいたいとか、まあ僕みたいに、あのね、どんどん活動をね、あの見てもらいたいとかっていう人でたくさんおられるんですよね。はい。そういう人たち、あの、にやっぱりたくさんアプローチしていただくことで、うん、あの、小坂ゆめとさん番組に出たいっていう人って、あの、たくさん出られ、おられると思うんですよね。なので、そういう人たちにどんどんなんかアプローチを取っていくことで、おそらく、湯本さんの番組も、あの、いろんな人たち、クラブハウスを通じて、あの、見てもらえることになると思いますし、逆に、あの、湯本さんが、の番組がきっかけで、やっぱり、ね、新潟の人だったりとか、やっぱ地域の壁を越えて、あの、いろんな人たち知ってもらえるきっかけになるんじゃないかなって、今、想像が、なんか、なんとなくついたので、実際に、その、なんというか、その一例として、あの山口岩国市のとこに、はい、岩国っていうところで、あの、サイキックウェーブという番組をやっている、あの、専門の方がいらっしゃるんですね。はい、あの、ミニ FM なんですけども、あの、周、はい、辺しか、あの、電波が届かない状態になってるんですけども、あの、こちらね、あの、YouTube じゃなくて、Facebook ですか。はい。Facebook ライブっていうコンテンツを使って、あの、実際に番組の様子を、あの、お届けするっていうことをしてるんですよね。でこちらということで、あの、やっぱ全国の人たちが、あの、この番組自体を聞くことができるっていう流れになっております。で、これを、これなんですけども、すごく湯本さんのこの YouTube と似てると思うんですよね。うんうん、で、実際に、あの、これ、あの、この専門さんがやってるサイキックウェーブっていうのは、もう全国中の人たちがゲストになって、今もう、本当にクラブハウスを本当に代表する、あの、なんていうか、インターネットラジオ、まあ、ミニ FM、ありますけど電波を持ってます、うん、そんな風にあの、まあ、番組ちょっと人気番組の一つになっているんですよね。でこれがあのもう FM 岩国にとどまらず大阪でしたりとかあの他の地域にもあのちょっと番組面白いから使わせてくれよってなってるんですよね。うんうんうん、なので本当に全国にあのどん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 そのゲストとかだけじゃなくて、あの、ラジオ局ももう何もかも巻き込んでいく、雪だるまのような状態になっております。はい。なので、本当に人と人とがやっぱり繋がる、あの、音声アプリでございますんで、クラブハウスを利用して、本当に活動の可能性をそれぞれ広げていただけたら、あの、いいものになると思いますんで、うん、またちょっとお時間がね、お好きの時にね、あの、いろいろ番組など、エンターテインメント番組など見ていただけたら面白いかなと思います。はい。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。さて、そんな森桑さんなんですが、今日どういった話題をご提供していただけますかね。はい、私なんですけども、今富山県高岡市に住んでおります。こちらふるさとでもあります。まあ、いろいろね、ちょっとね、あの政治の問題をあの挙げてしまうんですけどもね、あの、やっぱり財政的に、あの、まあ、北陸新幹線などがあったりとかね、あの、うん、あの、いろんな、あの、ちょっと財政のね、あの、動き、沈みとかあって、うん。とにかく、ね、あの、市長選だったりとか、市議選だったりとか、そういうものに関して、やっぱり今、ね、あの、市民のちょっと注目が集まっているところでございます。うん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 、もうね、ちょっと近くに、あの、迫ってきているんですけども、その中でね、あの、私、ちょっとね、お世話になっている人が実はおりまして、あの、その方のちょっとお名前を出させていただきますと、出町ゆずるさんという方なんですよね。はい。出町ゆずるさん。はい。はい、こちらなんですけども、もともと、あの、朝日テレビの、まあ、デスク、報道デスクの、方で働いておられた方なんですけども、あのこちらね、あの一年発起しまして、あのまあ、今年からあのふるさとの高岡市にあの戻ってきまして、うん、で、
市長に立候補されたんですよ。うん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 。はい。まあそういう動きの中で、まだ市長に立候補するちょっと前やったんですけども、彼の YouTube 番組に、やっぱり地元を盛り上げたいっていう思いをちょっとありまして、それで、出演させていただいたことがあるんです。はい。いやね、本当に出町ゆずるさんの、やっぱり地域を盛り上げたいっていう思いっていうのにちょっと感化されまして、即興でちょっと歌を歌わせていただいて、一緒にね、その歌を出町ゆずさんと歌った、盛り上げようっていう気持ちで、YouTube 動画にも出てるんですけども、そんな風に YouTube 番組に出演させてもらったことがありまして、で、今回、市長選はもう惜しくもっていうところやったんですけども、今回、市議選にね、立候補する表明ね、ちょっと考えておられるそうで、まあ、今、そう、これから、やっぱり、まあ、市のね、姿勢っていうものが、まあ、どこの市もそうだと思うんですけども、やっぱり、なんていうか、ね、若手でしたりとか、やっぱ世代関係なく、やっぱり盛り上げたいって思いを持っとる人が、やっぱりなってほしいなと思っておりますんでね。まあ、後押ししたいなっていうところでございます。はい。まあ、内容では、ね、出町ゆずさんが、市議選ですね、への、ちょっと立候補の、意向を固められたという、はい、内容でした。ありがとうございます。やっぱり新潟もそうなんですけれども、はい、多分富山も同じ状況かなと思うんですけど、若者もね、選挙離れというか、投票率下がってますよね、やっぱり。そうですね、本当に。なかなか、特に、浮き沈みのない、時期とかはね、みんな行かないっすよね。そうなんですよね。うん。まあ、結構ね、忙しくて、なかなか日曜日もね、働いてる方もおられますので、投票日、なかなか仕事で行けないよって方もおられるかと思うんですけれども、今も、昔ほど面倒くさい手続きなしで、期日前投票とかもできるようになってきていますので、ぜひね、ちょっと自分でどういった候補者がいて、どういうことをね、公約に掲げてるのかとか、そういったものを調べながらね、行かれた方がいいのかななんて思います。そうですね。はい。さて、まあね、今日だいたい30分以上にわたって森キュアさんとお話しさせていただいたんですけれども、森キュアさん、今日はありがとうございました。こちらこそ素敵な機会をいただいてありがとうございます。とんでもございません。今日初めてこのマーショミラジオを出演していただいたんですが、はい、出演されてみていかがでしたか？ね、まずね、湯本さん、この度は素敵な機会をありがとうございます。でもございません。本当にね、私自身もね、あちこちで、こうやってギター一本持って、いろんなところで歌わせてもらってる中で、ね、湯本さんにやっぱりこうやって聴いていただける機会があったから、やっぱりこうやってね、出演させてもらったという流れがございます。だから、なんか僕みたいにね、何かやろうとしている人でしたりとか、本当に歌だけじゃなくて、いろんなことをされている人たちが、まあ、やりたい、聴いてもらいたい、ね、もっと知ってもらいたいって思う、そういう気持ちをやっぱり叶えていただける、このマーシュミラジオっていうのは、本当に湯本さん素晴らしい活動を本当にされているなと思って、ね、YouTube でしたりとか、まあそういうものを使うことで、今おそらくね、ちょっとした小規模なね、ラジオ局の電波を使うよりも、おそらく YouTube とかね、いろんな人たちに SNS などを使って拡散させてもらった方が、やっぱり聞いてもらえる、じっくり聞いてもらえる、時間を選ばずに聞いてもらえる、そういう、なんていうか、メリットだらけのことになってると思うんですよね。なので、ちょっと時代が変わっていく中で、やっぱり、これから、まあ、ラジオもね、これからも大事になってくるんですけども、やっぱり時代が変わっていく中で、それにね、即した、活動をされているね、湯本さん、そしてね、マーシュミラジオの活動っていうのは本当に素晴らしいと思いました。はい。すごい丁寧にコメントいただきまして、ありがとうございます。素敵な機会をありがとうございます。いえいえ。はい。それではですね、まあもう皆さん、リスナーの皆さん多分ね、もう早く聞きたくてうずうずしてるかと思うんですけれども、皆さんお待たせいたしました。それではですね、早速森キュアさんの
曲を聴いていただきたいと思います。この曲はあれですか、最新作ということになりますかね。そういうことではないんですけども、なかなかね、あの先ほども言ったように、実は私弾き語りでずっとやっておりまして、なかなか4弦を取る機会はございません。2年前ぐらいにね、取っていただいたものなんですけども、代表曲でございます。はい、名開花という歌なんですけども、こちらね、はい、やっぱり、いろいろある中で、みんな本当ね、1年通してとか、何年も通していろんなことされてると思うんですけども、ちょっとしたなんかいいことがあったりとか、進歩進んだよっていう時に、そんな夜にね、ふとね、なんか外を深夜徘徊してみたくなるよなっていうことありまして、だってね、そうやってね、ふと空見上げてみるわけですよ。そうするとね、なんかおかしいなってぐらいね、空が明るかったなって思った時に、そっと作らせていただいたのがこの歌でございます。お待たせいたしました。それでは森キュアさんの代表作となります文明開花、お聞きください。舌を飛び出したんだ。もうすぐ